朝になります。下津吉と木こりのてっちゃんです。よろしくお願いします。じゃあやっていきましょう。はい、今日の動画は、はい、ガチャガチャを押していきました。ガチャガチャ。はい、私今年22歳でございます。こう見えてまだ22歳でございますですけれども、はい、22歳で大の大人がですよ、はい、社会人がですよ、はい、ガチャガチャ押していきました。うんガチャガチャ楽しいよね。まあそう、ドキドキするよね。まあそうですね、ドキドキする、ドキドキする。まあしますね。まあいろんな YouTuber さんやってますからね。そうなんですよ。で、今回はちょっと面白いガチャガチャ見つけたので買ってきました。面白い。それがこちら。あっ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 、やるなら今、ウッドパズルどうすかも、やるなら今ですからねもう買ったら、もう買ったらもうすげえ、もう買ったら、もう買ったら、落ち着いて、アップス、落ち着いて、アップス、アップス。で、今回はね、3回やってきたんですけど、なんと、はい、3回やって2個被るってどういうこと？いや、でも、まあまあまあ、そういう時に被ったんですけど、まあ、3つ全部被れないよ、まあ、この被ったのも何かの運だと思うんで、何かの運これをね、あと2人で競争したいと思います。はい、じゃあまずね、こちらの被ってないやつやっていきたいと思います。はい、オープン開かないんですけど、オープン。え、よし、入った。はい、やるなら今ウッドパズル来年も全部で5種類ありますね。5種類、難易度が1から3まであります。今回だったのはこちらなんですけど、これは、これじゃね、難易度1 一番簡単なやつを当てるというね、まさかのね。題名がロープ A。 ロープ A ですからね。ロープウェイです。ロープウェイ、ロープウェイそっちのロープウェイじゃない、そっちじゃない、山の方じゃない。ロープ A ですからね。ロープウェイじゃないですから、 A ですよ、ロープ A の方。さあ、こちらのこちら何これ、もうねルールが全くルールが全くわからない今何がどうやったの、どうやったんお前僕でもこれ予想的に多分外すのかな、外すんじゃない、これをこれを多分取るんだと思うんで、うん、頭を使ってやってみよう。頭使うやつか、頭使うのに。パズルって何パズルって何、これどうしたらこれ勝ちなの、これどうしたら勝ちなの、イグソーパズル的なやつでもない、こうなんか怪しいね、これ何、この紐が多分ね怪しいよね、ここが。うん、多分これひっくり返しても意味はないと思うし、難易度1だろこれ。はい、レベル1、はい、クソむずいやんめちゃめちゃむずかったですからね。難しかったね、結局できなかったですからね。はい、そんな中ですよ、はい、私たちはいきます。あ、レベル3、君はバカなのかね。クロスネオ、かっこいい、クロスネオ。こんな形してます。確かにクロスだね。わたーわたーわた、中になんか入ってるんですよ。カタカタ言ってるね。中になんか入ってる、はい、これをどっちが早くできるか競争したいと思います。イエイ。あんなに難しいとこもあるんで、はい、一応時間制限を設けて、その中でどっちが先に解けるかやっていきたいと思います。はい、はい、こっち下津吉、はい、こっち聞こえるてっちゃんで、では行くぞ。はい、1についてよーい、3分間スタート。あれ、はい、結局2人とも敗北これは難しい、めっちゃむずいし、まあ、そりゃそうっすよね。1が解けないのに3が解けるわけないそれね、
ちょっと攻略方法探ります。はい。まさかの、ちょっと待ってよ。え、